ちょっと気で、暖房にこうやって外気温温度計つけて、外気温が上がってきたから上がりすぎるのかな、何度ぐらいになっちゃいますこれだと、これだともう35とか40近くなっちゃうんで、あそうなんだ、はい、で暖房だとちょうど30度弱ぐらいで、あだからやっぱ外気温に、あっまずいちょっとごめん、はい、ごめんなさい、ごめんなさいね。そうか、この子ってカットしたったんだよね。すみません。21、大きさ何グラムぐらい？今朝20点。それぐらいですね。23。20.23。はい。はい、つけてください。20.23。はい。そうたくさんじゃないけど、朝から少し入ってるの、うんうん、見えます。今日は少ないですね、うん、今もついとったんですけどね、ましたあこぼれちゃったな、固定が悪かったな、はい、で、まあ、お家であの薬あげるときにお腹触って待ってます、ここ触ってくださいね、ちょっと習慣抜けてちょんちょんってやって軽く触ってください、はいはい、柔らかければいいですから、今やとても柔らかいから、はいはい、いつ来るかわからんからさ、で体調が上がってくるとまた卵が来る可能性があるんですよ、だからここのとこ毎日さえずってるでしょ、はいはい、さえずってるとこ、まあさえずってるから卵産むわけじゃないんですけど、はい、やっぱり体調良くないと卵は降りてきませんわ、あだから体調が上がってくると出てくる可能性が、でまあスムースに出ちゃえば、普通は出るもんだから別に出ていいんですけど、スムースに出る可能性があるからさ、この子の場合は、はい、じゃあ抗生症状60の1分で水浴びもするし、ナッパも食べるし、なるほど、いいですね、それはだからそういういい状態がとってもいいんだけど、これでさ、例えば急にちょっとまだ寒くなる時もあるかもしれないじゃないですか、はいはいはい、そういう時に体調がいい子を産みやすい、暑い時ってあんまり産まないんですよ、あそれとこの子も寒雨が始まったみたいで、はい、寒雨が始まったっていうかさ、お家の中で飼ってる子さ、寒雨はね、野生の子は春と秋に寒雨しますね、一気にね、はいはいはい、でも家で飼われてる飼い鳥の場合はですね、大きな寒雨はないです、あちょこちょやっぱ、はいはい、外に比べる温度差少ないから、はいはい、ちょこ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 、でも本当に寒雨が本格的に始まってくると棒毛って言ってさ、はい、あのチクチクしたのが出てきますよね、そういう時はかなりカロリー使うから、棒毛がたくさん出てたら、はいはい、あの一般人の観察とか、ちょっと食事にちょっとカロリーの多いもの、カナリアシードとか、はい、それから卵の黄身とか白身とか、はいうん、そういうのも少しだけで、それからその手のものは傷むから、うん、2時間で下げた方がいいですけどね、そういうのもちょろっと食べさせてもいい、ゆで卵を刻んだようなもんで、そうそうそう、白身が良質のタンパク質ですよね、あはい、じゃあここに入れますね、はい、これは何なんですか、プロ温度計です、温度計なのこれ、温度計 の, あのセンサーです、温度計のセンサー、あ、うん、で、どこ で, あので本体は家にあるんで、あー、そうで、あのこれどうやってやったらいいんですか、夜でもあの温度が分かるように、なるほど、外で分かるってことね、そういうことお子さん用にそういうのがあるわけね、すごいね、その温度計のそれってどこで売ってました、そんなの、なんか通販で、そうなんだ、あの娘が探して、おいくらぐらいするんです、どうかなはちょっとわかんない、娘に聞かないと、本当また今度教えてください、はいはい、そんなべらぼうな値段ではなかったですけど、はい、まあでも普通の子供の時に比べれば高いですよね、うん、大ですよ、ね、これだと多分1000円前後ですもんね、今それはちょっとあれかもわかんないですね、いや、もうあのお薬は飲ませてもらえるんでしょうかね、あ、はい、あのそのつもりで
かっていうと、それじゃあね、すごい体調がいいから、はい、A の薬から抗生物質だけ外します。あ、そうですか。はい。で、また調子悪い時に使いたいですからね。はい。エンドフロキサシンっていう抗生物質を外しますね。はい。あとは一緒です。あ、はい。先生、次の土曜日も店に来た方がいいですか？すっごい調子良かったら、この紙だけでもいいですよ。あ、はい、はい。うん、で、そうするとその代わりその次は2週間後は見せてもらうとかね。あ、はいはい、そういう風にしてもらえれば、はいはいはい、で今度来た時にちょっと抗寄生虫薬をつけますね。あ、はい、はい、じゃあお薬今からご用意しますんでね。あ、はい、はい、それやっぱり薬って1週間しか持たないんですね。持たない、はい、あ、でも2週間分出すことは可能ですよ。あ、冷蔵庫にずっと入れとけば。じゃあ違います。冷蔵庫に入れても傷んじゃうから、うん、お水で溶かせない。だからもともと粉だから。ああ、そういうことですね、うん、はい、薬局でちょっとその紙貸してください。薬局でですね、精製水を買ってもらうんですね。あ、はいはい、薬局で精製水を取ってますから。だから点眼瓶を用意しますんで、それと粉薬、はい、で液体の薬もあるから液体はそのまま入れときますんで、で精製水 2.5cc 注射器もご用意しますから、これで溶かしたら1週間なんですね。ああ、そういうこと、ね、そういうこと。だから2週間分ご用意することは可能ですけどね。だからこれだけ用意してください。注射器はこちらで出しますから。あ、はい、うん、多分時々なんか薬局にない時もあるんだけど、今うちにあった気がします。あります。コンタクトレンズの。ああ、あれも個性先生使いますかね。一緒ですよね、先生。うん、多分そうそう、一緒です、一緒です。だからすごい調子よかった。じゃあ1週間分、2週間分出しましょうか。そうですね。はい。じゃあ2週間分出します。ただし抗生物質が外れてるからね、変わった様子があったらすぐ相談してくださいね。はい。はい。じゃあ2週間分で、注射器は一応壊れるといけないから2本出しておきます、はい、でこれね、これが 3cc の注射器だから、はい、精製水をここで 2.5cc 吸っていただく。あ、はいはい、それで入れる。から、はい、点眼瓶の中には液体の薬が入ってますんで、点眼瓶は薬入ってなくても冷蔵庫に入れてくださいね、はいはい、痛みますんで、薬が入ってないよ、はい、新しく作ろう。また今受付でもう一回説明します。ごめんなさい。はい、じゃあ精製水を使っていただいて、はい、その注射器で、だからこの 2.5cc で溶かすっていうところをね。はい、じゃあちょっとそれでご用意してみますね、うん、でなるべくそう昼間は大きなカゴで、それから時間があるときはハンドリングして手に乗せたりね、手から食べさせたりしてくださいね。はい、すいません、お願いします。